こんにちは、てるです。本日もプレミアプロの編集ソフトを使ってスムースズームのトランジションを解説していきたいと思います。このズームのトランジションではズームインとあとはズームアウトの方法を解説していこうと思ってます。サムコルダーっていうですね、こういった感じのクリエイターがいるんですけども、このクリエイターがよく使っている編集になるんですけども、日本の YouTube のチュートリアルの動画を見てもなかなか解説している人がいなかったので解説しようかなと思ってやってみました。もともとあるプレミアプロでズームトランジションっていうのはあるんですけども、それとはちょっと違って、ちょっと面倒くさい方法ではあるんですけども、一度作ってしまえればプリセットを作ってこれから何回でも使っていけることができるんで、解説していこうかなと思ってるんで、ぜひご覧ください。まずはじめにズームイントランジションの方法を解説していきたいと思います。で、はじめにですね、こういう感じで今前と後ろに映像が並んでるんですけども、まずこの映像をのこのまあ分かれ目のところがあると思うんですけども、この分かれ目から前にまず8コマ映像をカットします。1,2,3,4,5,6,7,8 とでカットして、次もこの分かれ目の次の後ろの方にもここですね、ここでもカットを8コマ1,2,3,4,5,6,7,8 で、ここでカットで、この前後にまず映像をカットしておいてください。で、次にこの上に調整レイヤーを用意します。で、これはここの新規項目をクリックして調整レイヤーをクリックして、あとは OK で、で、これも上に打ち込みます。で、このいらない余白をカットします。はい。で、次にエフェクトをクリックして、エフェクトのこの検索のところで複製と検索すると、このビデオエフェクトのスタイライズっていうところに複製があるので、これをクリックして、先ほどカットしたこの映像に持っていきます。はい。で、次にエフェクトをクリックして、また検索でミラーと検索してください。そうするとディストーションのミラーっていうのがあるので、これをまたクリックして先ほどと同じところに持っていきます。そうするとエフェクトコントロールをクリックすると複製とミラーっていう感じで今この2つが入ってると思うんですけども、このミラーっていうのをクリックして、ミラーっていうのは全部で4つ欲しいので、これをクリックしてコントロール C でコントロール V をもう一度押すと2つが増えます。これを続けて全部で4つ増やしてください。なんでコントロール C コントロール V でこれで3つ目ですね。で、もう一度コントロール C コントロール V で4つ増えました。で、これで今複製1つとミラー、ミラー、ミラー、ミラーの4つが増えました。で、次にですね、この複製のところにカウントっていうのがあるので、ここを3に変えてください。はい。そうするとこの映像が 1,2,3,4,5,6,7,8,9 っていう感じで全部で映像が9つになってると思うんですね。で、次にミラーっていうところがあったと思うんですけども、このミラーのところに反射の中心っていうのがあるので、これを1,9,2,0にして719で90ですね。そして次のもう一つ下のミラーにも640、そして、横に540で、そして次反射の角度が180、そして三つ目のミラーには1279、そして横が540、そして反射角度が0度、そして四つ目が1920、そして361で反射の角度がマイナス90。はい。で、一応もう一度確認すると、1920の719の90度で640、50、540の180で、1279、540の00度で、1920、361、マイナス90度っていう感じでやってください。で、複製が3と。はい。で、この設定ができたら次はコントロール A で全部選択します。そして右クリックをしてプリセットの保存で、これを保存しておいてください。これで、まあ、名前は分かりやすいように自由にしてください。はい。で、あとはもう OK だけでいいです。はい。で、これが保存できたら次にもう一度エフェクトをクリックすると、プリセットのところで先ほど保存したものがあるので、このプリセットの保存を次はクリックしたまま後ろのこのカットした映像にぶち込んでください。そして
これをクリックして確認して、次エフェクトをまたエフェクトコントロールをクリックすると、先ほど入れたやつが同じように入っているので、これの前と後ろのカットしたところに入っていることだけを確認しておいてください。はい、どっちも入ってますね。で、その前にですね、ちょっと忘れたんですけど、映像部分のエフェクトコントロールを開いて、全部でこうやって複製とミラーというふうに先ほど入れたと思うんですけど、これの矢印の横にエフェクトのオンとオフっていうのがあるので、これをクリックしてバツバツバツと1,2,3,4,5,5 つあるんですけども、この5つ分をバツを押しておいてください。これを設定を忘れないように必ずしてください。これは前のこの映像の部分だけでいいので、後ろの映像の部分は特に問題なく先ほどと同じようにしておいてください。はい、そしては次に調整レイヤーの調整をしていきたいと思います。で、ここではエフェクトコントロールじゃなくてエフェクトの検索欄に、はい、トランスフォーム、そうするとディストーションでトランスフォームっていうのが出てくるので、これをこのまま調整レイヤーにぶち込んでください。はい、で、このような感じでエフェクトコントロールにトランスフォームが入りました。で、まずはじめにですね、こちらのコンポジションのシャッター角度を使用のチェックを外してください。で、シャッター角度をここを180度に設定してください。で、次にシーケンスのこの調整レイヤーの一番前まで持ってきていただいて、ここにあるスケールがあるんですけども、このスケールのアニメーションのところをオンにしておいてください。これはすごい必ず大事なので。で、スケールがここは100になっていることが大事です。で、次に1コマ進みます。で、これもこのまま進んでいって4コマまで進んでください。一番初めのこの今部分から 1,2,3,4 つ目、はい、この4つ目に来た時に4コマですね、4コマ目に来た時にこのスケールを 115.7 に変えてください。 115.7、 115.7 に変えてください。そして次に5コマですね、 124.8、 はい、で、そしてまたそのまま次に138っていうような感じで、はい、138、そして次に 159.1 ですね、はい、そしてまたもう一個次に、今が 159.1 ですね、その次が 186.6 です、はい、そして次に 199.9 で、はい、そしてまた次が237.9 で、そしてまた次に260ですね、はい、で、260の次が 274.8、 はい、そしてさらに次が285、はい、いきましたね。で、285の次が292で、そしてその次が 296.5、 そしてその次が 299.1、 そして最後に300と、はい、で、ここで一度レンダリングをかけます。はい、で、これで調整が完了したので一度見てみたいなと思います。みたいな感じですね。で、ここに例えば効果音とか入れるとより一層雰囲気が出るかなと思います。はい、こんな感じでできました。ちょっとざっくりした感じではあるんですけども、これが一応ズームインの方法で、で、ちょっと補足なんですけども、今回こと細かくですね、一コマずつ説明してたのはあるんですけども、本来はですね、このスケールのところのこの矢印があるんです。これをクリックするとこういう風な画面になるんですね。で、ここでいろんな微調整も実はできます。ここはクリックするとこんな感じでね、こういう風に、まあ言ったら抑揚をつけるとか、まあそういう風な感じでいろんな方に調整はできるんで、ぜひこの辺を触ってみて調整をしてみてもいいかなと思います。はい、それではですね、次にズームアウトの方法を解説していきたいと思います。で、先ほど違ってこの映像が次は逆再生でこういう風にバックしていくような映像を使います。で、次にこういう感じでやってるので、これは全く先ほどと手順は同じで、前後に8コマをして、そして調整レイヤーを入れるような感じです。はい。で、これも同じように、まあ、
前後に8コマをカットして調整レイヤーを載せて、この前後にですね、先ほど作ったプリセットを前と後ろに選択して、このまま2つともぶち込みます。で、次にですね、この前と後ろにプリセットを入れたと思うんですけども、この次はですね、先ほど後ろの映像に、こういう風にやっていったと思うんです。で、今はですね、前と後ろにこういう風にプリセットを入れたんですけども、先ほどと同じように、次は逆で、前の映像にアニメーションのここをオンと、のところをオフにしておいてください。全部で複製とミラー4つなんで、1、2、3、4、5の、この4つの、5つの部分を、この前の映像をオフにするということですね。で、後ろの映像はこのままで大丈夫でございます。あとは次はですね、調整レイヤーをクリックして、こちらは同じように、エフェクトの検索でトランスフォーム。と検索してトランスフォームのディストーションをクリックして、はい、で調整レイヤーが入ったことを確認して、あとはですね、調整レイヤーのシーケンスのところを一番前に持ってきて、次は先ほどまた同じようにこのコンポジションのシャッター角度を使用しないのチェックを外して、シャッター角度を180にしてください。はい、ではまたここから調整をしていきたいと思います。調整レイヤーの一番前まで持ってくることを忘れずにしてください。次にですね、このスケールの部分を300とクリックします。そこでアニメーションをこうオンにしてください。そして次はこの調整レイヤーの一番前から1、2の2コマ目に 298.4 と記入してください。はい、そして次は 293.9、 じゃあ次いきます。 285.9、 はい、次が 273.1、そして次が 252.9。で、次が 218.1。で、次が 199.6。そして次が 181.1。で、次に 151.6。そして次が 131.9。そして次が 118.5。そして次が 109.5。そして次が 103.8。そして次が 100.8。そして最後に100です。はい、これで完成なので、あとは選択してレンダリングをするだけです。という感じでできましたので、確認していきたいと思います。で、ズームインの時は前の映像にチェックを入れてオフにしたと思うんですけども、ズームアウトの場合は逆で、後ろの映像をカットした部分に複製とミラー4つにこのオフのチェックを入れておいてください。はい、前が一応こういう感じでチェックなしで、こちらがチェックありと、こっちがオフにするっていうことだけ忘れないようにしてください。はい、それではこれで以上となります。はい、いかがだったでしょうか。一応こういうズームのトランジションとか、まあ、ズームアウトでもそうですけども、できるだけ、効果音とか環境音を入れるとより一層ダイナミックに、より一層雰囲気が出るので、ぜひ効果音を入れてみることをお勧めします。で、最後になりますが、動画が良かったらぜひいいね、で、気になることとか何か編集方法で、行き詰まっていることがあればぜひコメントください。またそのコメントを見てチュートリアルの動画を上げて共有しようかなと思っているんで、ぜひコメントの方もお願いします。あとは最後にチャンネル登録の方もぜひよろしくお願いいたします。それでは本日もありがとうございました。ではバイバイ。 Why should I stay? Please take me awayThe life, I don't belong. With might and with force, I'm winning the war.